い、皆様こんばんは、いきなり、フィット4、現行フィットのベーシックで走ってます。と言いますのも、我が愛車フィット3をちょっとこすってしまいましてはい、お恥ずかしながらで修理に出すことになりまして、で、台車で、お借りしたのが現行フィットのこのベーシックです。で、まあ、せっかくね、割とちょっと長期に借りられるので、これはちょっと乗らない手はないなと思って早速ですが、ちょっと走りに出てみてます。はい。で、このね、ガソリンエンジンは、1回試乗はしてますね。はい。まあそれでね、 1.3 のガソリンエンジンで、まあ、僕が乗ってるフィット3と、まあ数値上はそんなに変わってなくって、フィーリングもまあまあ一緒やなということで、まあ、でも剛性感とか、うん、やっぱ静かさね、静粛性とかはやっぱり上がってるよねみたいな話だったんですけど、今日はまあ、夜にね、試乗することがなかなかないので、ちょっとこう夜の雰囲気はどうなのかっていうのも含めてちょっと、外に出てみてます。はい。で、今は、自宝のある宝塚から東の方へ向かってます。ここは制限速度がね、60キロまで上げれるので、東の方へ走っていってます。やっぱこのメーターね、うん、メーターというかディスプレイなんですけど、まあ、やっぱりシンプルで見やすいですよね。あ、今オートハイビームが働きました。あ、下向きましたね。そうそう、ちょっと夜間に走ってみたいなと思ったのは、このオートハイビームのね、働きもちょっと見てみたかったんですね。で、今一瞬ね、前がいなくなったんでオートハイビーム働きましたけど、で、車がね、追い越してったんで、それを感知してまたロービームになったみたいです。で、トリセツさらっと見たんですけど、まあ、やっぱり街灯とかで非常に明るい道路とかはやっぱり働かないみたいですね。うん。で、今はね、結構ここ短い間隔で街灯がずっとあって割と明るいので、まあなので今ロービームのまんまですね。はい。ですけど、エアコンがね、今時マニュアルなんですよね。マニュアルエアコンでした。で、さっきホームページで確認したら、ベーシックのガソリンモデルだけがマニュアルエアコンですね。ベーシックでも EHEV の方はちゃんとオートエアコンなんですよなんか逆にね全部一緒にしといた方がなんか製造工程もなんか楽な気するんですけどその辺どうなんですかねまあ一番言うたらね、まあ、導入モデルというかね、一番安いモデルなんで、まあ法人とかね、そういう営業者としても、まあ、買いやすいようになるべくこう値段を下げるためには、まあ、そこまでするんですかね。今時オートエアコンじゃないのはちょっとびっくりしちゃいました。はい。でもまあ今ちょっとここね、緩い坂なんですけど、全然普通に走りますしね。なんかもうぐいぐい行かないんであれば、この 1.3 ガソリンエンジンモデルはもう十分ありというか、いい車ですよね。それはね、 EHEV のモーターのグイグイいく加速もね、すごい魅力は魅力なんですけど、
もうなんか50も半ばになってきた僕としてはもうこれぐらい走ってくれたら十分な感じですね。するんですかね。今すぐローになりましたね。おー、すごいすごい。確かあのホンダセンシングのこのカメラがね、この台から新しくなってるんですよね。なんか モービルアイやったかなとかいうところのなんかカメラらしくって、それがすごく性能がいいそうなんですよね。うん、あ、ハイビームになりましたね。前車のテールランプが見えなくなったらハイビームになりました。あ、ローになったな。明るいのかな。
スーッとね、静かにスムーズに本当加速しますね。十分十分。はい、じゃあ西の方へ戻っていきますね。大観覧車が見えるかな。スポシティですね、うん、まだ来たことないんですけどね。横通るだけで。入れてみますね。はい、60でセットして、アクセルから足を離しました。で、前車が全くいないので60で走ってます。これやっぱりなんかね、何気に地味に楽でいいですねこれ。うん、ね、制限速度にセットしとくと絶対にねスピード違反もしませんしね。前試乗した時も言いましたけど本当にね、見晴らしいいです。すごく、うん、前がフラットで広くて、うん、おそらくね、車のへこみ修理2週間ぐらいかかるっていう話だったので、っていうことは2週間ぐらいこの車借りれるんですよね。なので、まあ時間の許す限りいろいろとね、せっかくなので動画撮ろうかなと思ってるんですけど、短い市場ではわからないような部分がこの先ね取れればいいんですけどね。まあ頑張ります。はい、あ、前車に近づいたんで今ちょっとぐーっと、うん、減速する感じが分かりましたね、うん、今50、49、うん、ちゃんと前車に追従してます。これ本当楽だな。で、車間もさっきね、その4段階のやつで一番あの車間離れるやつにしたので、うん、あ、すごいですね。スムーズについていきますね。神さんの運転よりうまいなこの OACC。 あ、解除しますね。もうすぐ50区間終わっちゃうんでね。あ、60か、60区間終わっちゃうんで。
で止まるとこやればよかったのに、今からセットできるか。よいしょ、50でセットしましたけど、あー、オンなっちゃったか。まあでも、あー、減速、自動で減速してます。自動で減速して、で、あー、加速始めました。うん、うまいことついてってます。で、解除します。ここ確か40なんで、やっぱりね、見晴らしもいいので夜も運転しやすいですね。で、出発するときにちょっと正確に覚えてないですけど、確か平均燃費がね10を切ってたと思うんですよね。それが今 17.4 まで上がりましたね。あんまりね、信号に引っかからないでずっとこう走り続けられてるんでね、やっぱりね、発進停止の繰り返しがやっぱり燃費落とすね要因になるんで、ずっと走ってるとね、そんなに速度出さないで走ってるとやっぱりぐんぐん燃費は上がっていきますね。で、今、後ろがね、全然車見えないので、はい、ちょっとだけごめんなさい。ハンドルちょっと振ってみます。おうおうおう、結構クイックですよ。反応いいですね。気持ちいい。走り出して思ってたんですけど、僕のフィットよりね少し半ギタリング重たいのかな、なんか適度な重さというか軽すぎない感じがすごく、僕はこれ操作しやすいです、このステアリング。なんか適度な、すごい、いい感じの重さというか軽さというか、ね、こうぐにゃぐにゃ軽すぎるのってね、逆に運転しにくかったりするんで、このフィーリングはいいな。18.1 まで燃費伸びてきました。あ、今 18.0 になっちゃった。というわけで、もうすぐ宝塚ありますけど、フィットベーシック、による夜間の試乗でした。はい、この先もなるべく試乗動画は作りたいと思います。せっかく限れたんで、はい、それでは今日はこの辺で、どれぐらいに編集するか分かんないですけど、ちょっと長めになる予感がします。すいません。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは。